ほらすごいでしょ、雨風がすごい。ビュービュー吹いてる。ねえねえ、台風このくらい直撃して。すごい。風速何メートルぐらいだろう。うわ、なんか取れた。ボタンみたいな。どうした。なんかだいぶ穴が増えてる。結局そこは一応あの辺もボコ書いてて、ここはすごい。